皆さんこんにちは。今日は2月11日金曜日です。これ全部もみ殻です。ライスセンター、何やろ、農協の施設でもみ殻を自由にお持ち帰りくださいというところが地域によってあるとこないとこ結構あるんですけど、今はこれ無料でいただけるっていう形ですけど、そのうち前回話した米ぬかなんかも精米所でタダでもらえるんですけど、もみ殻もそのうち米ぬかもなんか無料じゃなくなるような気がします。だって需要がこれから高くなる気がする。前も言ったようにぼかし肥料の重要性っていうのがこれからもっと注目されるような気がする。またカラスが鳴いてる。どこ行ってもカラス。俺も全部もみ殻が堆肥化されて自然に茶色くなった状態。だからこういう茶色くなったやつを農家さんたちもらいに来るみたいな。こんにちは。新しいもみ殻よりやっぱこういう茶色くなったやつの方がいいですかね。もみ殻じゃないの。これは何？これはへえ。このもみ殻に生えてるひげがあるでしょ。はい。あれと。へえ。無理か。いやこれ巻いてたらうちの畑に麦がいっぱいできたもんで。やっぱり匂いもなんか違いますね。匂い。この中にお米の腐ったやつがある。はい。そう。米の腐ったやつ。そうなんですか。そうですね。はい。結構もみ殻もらいに来る方々がいたのでいろいろ教えてもらいました。多分農家さん、あともう一人の女性の方、多分家庭菜園やってる方、いろいろ聞いてました。おじさんにいろいろ今向こう行って教えてもらってきた。やっぱね、麦やと前もらいに行った時さ、ぐちゃぐちゃなやつあったやん。であれ畑巻いたらいっぱい今草が出てきとるやん。
チビが猫があの葉っぱ食べてるやん。てっきり米やと思ってたけど、やっぱね麦なんやと。米にしちゃ強いなとは思っとった。もうすぐ畑にぶちまくで。みんな濡れとるね。ここまで、あ、そうか、あのおじさん車ここまで入ってきとるのかな。一人で喋ってるだけ。さっきのおじさんも言ってたんですけど、もみ殻とか堆肥自体には栄養がない。土に入れることで微生物菌の住処となって土の環境が良くなるっていう、そういうとこですね。じゃあ、ありがとうございました。